これよりセミファイナル始めたいと思います。それでは参ります。第1レグガロン1101ケモン。
26. Nineteen. Thirty. $52. You require 168. 42. 107. You require 126. はい、第1レグ、4番台で行われてます試合ですが、第1レグ、チームアーリーの勝利です。おめでとうございます。第2レグ目、トリオススタンダードクリケットケモン。Marks.
marks. Four marks. Four marks. Five marks. Five marks. One mark. Four marks. Six marks. Two marks. Two marks. Three marks.はい、第2レグ目、スタンダードクリケット7番台、で行ってた試合は、チームヤンマーの勝利です。おめでとうございます。Six marks. Three marks. Two marks. Two marks.
1 mark. Danger. はい、第2レグ目、4番台で、試合していました快活クラブ代表チーム小鈴の勝利です。おめでとうございます。はい、それでは続きまして第3レグ、選抜メンバー1位の方と2位の方によるシングルス701マスタートを行います。はい、それでは、第3レグシングルス701ケモン。42. You require 157. Two. You require 115.はい、ナイスアウト。第3レグですね。こちら、第4台目、第4台ですね。こちらの試合については、
チームあーりーの、勝利です。おめでとうございます。4番台チームあーりーの勝利です。第4レグ目、シングルス701ケモン。And welcome to my tea party. Spooky? 71. 86. 108. Yes? Whose balloon is this? Penny, can you pass on the Witcher board? I am Belle. 108. Oh, by the way, have you met Chucky yet? Yo, what's up, bro? 84. 111. いやー素晴らしい、ナイスアウト。 120. いやーすごい試合でした。はい、第4レグですね。7番台でやっていた自由空間代表を決める試合ですね。素晴らしい、チームあかり1ポイント獲得です。おめでとうございます。素晴らしい。107. You require 20. ナイスアウト。はい、3番台で行ってます試合、こちら、チーム小鈴の勝利です。おめでとうございます。はい、それではスタートクリケットケモン。
2 marks. Four marks. Four marks. Three marks. Two marks. One mark. Three marks. One mark. Two marks. Five marks. Four marks. Two marks. Four marks. Five marks. One mark. Keep trying. One mark. One mark.
ナイス。はい、ということで第5レグ目、7番台で行っておりました自由空間代表を決める試合、なんと、怒涛の追い上げチームあかり、1ポイント獲得おめでとうございます。2 marks.ナイスアウト。はい、3番台、行っております、快活CLUB代表を決める試合ですね。第5レグ目は、チームあーりーが、勝利しました。おめでとうございます。はい、それでは引き続き、第6レグ目ですね、701のダブルス戦、行ってまいります。始めてまいります。第6レグ、ダブルス701ケモン。ナイスアウト。
素晴らしい、第6レグ、ですね。こちら、7番台の、自由空間代表を決める試合、なんと、はい、怒涛の追い上げのチームあかり、1ポイント獲得で、これで、最終レグに、もつれ込みました。3対3です。素晴らしい、おめでとうございます。はい、ナイスアウト。なんと、一方のこちら、快活クラブ代表を決める試合も、チーム小鈴、1ポイント獲得で、3対3、こちらも、最終ファイナルレグに突入です。素晴らしい。なんだこれ、すごい。はい、ということで、全チーム、第7レグ目、最終レグに、もつれ込むといった素敵なスリリングなエキサイティングな試合展開となっております。それでは参ります。セミファイナル第7レグ目ファイナルレグです。チーム戦1501ケモン。
81. Seven. Require 120. 14. 76. You require 106. ナイスアウト。はい、
番台で行っておりました自由空間の最終代表を決める試合ですね。こちらチームヤンマーがファイナルに進出です。おめでとうございます。26. You require 15.はい、こちら、快活クラブ代表を決める、試合ですが、チーム、小鈴、チーム小鈴が、ファイナルステージに進出です。おめでとうございます。はい、ということで、こちら、快活クラブは代表チーム小鈴、自由空間代表チームは、チームヤンマーに、となります。おめでとうございます。